撮影日は8月の29日。ここは JR 東海御殿場線御殿場駅です。本日はただいま入線してきました小田急ロマンスカーの MSE 特急富士山号に乗車していきたいと思います。でもですね、ただ特急富士山に乗るだけでは面白くありませんので、今回はですね、 JR 東海の御殿場線内だけこちらの小田急ロマンスカーの方に乗車していきたいと思います。ではまず特急富士山号の切符の方についてご紹介していきたいと思います。ではまず上の切符なんですが、何の変哲もないね、 JR 線の乗車券と特急券がコンビになった普通の切符なんですが、この一番下にある切符ですね、こちらがかなり面白くてですね、なんとデザインは JR の切符なのにもかかわらず、字のフォントが小田急の文字なんですよね。これ左の上の方を見てみますと、小田急電鉄という印字がなされていまして、これ JR の切符なのか小田急の切符なのかもよくわかんない感じになってますけど、まあ御殿場線内から買った切符は全部こんな感じになります。それでは車内清掃が終了したということですので、早速 MSE 特急富士山4号乗車していきます。ご覧の通り車内は貸し切り状態で誰もいません。特急ロマンスカー富士山4号新宿行きです。後ろが1号車前が6号車です。停車駅は松田秦野。全席指定制で特急券が必要です。ご案内いたします。特急ロマンスカー富士山4号。というわけで列車は御殿場駅を後にして現在足柄駅付近を走行中です。今ロマンスカーで有名な小田急線を走っているのではなく、 JR 東海の御殿場線を走っています。いや、もう直通運転を開始してから数年ほど経っていますが、未だにねロマンスカーが JR 線を走っているっていうのは結構違和感なんですよね。正直な話、 MSE だけでなくて VSE とか GSE のそういったロマンスカーもね JR 御殿場線に直通できないのかな、そんな感じで思ったりもするんですが、いろいろなロマンスカーの車両もね JR 東海の御殿場線に直通して運転したらかなり面白いんじゃないかなと思います。これも小田急ロマンスカーの電光掲示板に JR 東海の駅名が載っているのも面白いんじゃないかなと思います。現在 JR 御殿場線の駿河小山駅を通過しているんですが、ここの JR 駿河小山駅、現在私が乗車している特急富士山号も停車する駅なのですが、でもご覧のように駿河小山駅を特急富士山号が通過する便が何本かあるんですよね。でその特急富士山号がこちらの駿河小山駅を通過する便が特急富士山2号、4号、5号になっています。現在 JR 御殿場線の谷賀駅という駅を通過しているのですが、こちらの谷賀駅というのは JR 御殿場線の中で一番乗降数の低い秘境駅になっています。今回ねこちらの JR 谷賀駅実際に行って紹介動画撮影しましたので、ぜひね YouTube にその動画載っている際はぜひご覧いただけたらなと思います。
在 JR 山北駅を通過しているのですが、こちらの山北駅前にあります山北鉄道公園には、かつて御殿場線を走っていた D52 型の SL が生体保存されています。かつて御殿場線を走っていた D52 型蒸気機関車は1968年御殿場線の電管工事まで活躍しました。まもなく松田に到着いたします。松田の次は秦野に停まります。 We will soon arrive at 松田 CD4 The stop after 松田 will be 秦野。